らないし。ただいまから北部長い道行いたいと思います。よろしくお願いします。今日はたくさんのお客さんにお越しいただいて本当にありがとうございます。で、まあ、簡単にね、ホッキョクグマってどんな、動物なのかを説明するんですけど、その前に、丸山動物園では、今現在5頭のね、ホッキョクグマたちを飼育しております。で、みんなそれぞれね、愛称が、名前がついてますのでね、簡単に紹介していきたいと思います。で、今皆さんご覧いただいている子たち、まあ、3頭いますけど、一番大きくて、ね、白く輝いてるね、美しいクマがいる。この子がララという名前、今19歳の女の子です。獣のララは、今いる子供たちのお母さんでもありまして、さらにこれまでに、この子たちを含めて合計7頭もの、子供たちを育てているのもベテランのお母さんですね。で、今までに、出産して、ね、育ててきた子供たちどこに行ったかと言いますと、実は今ちょっと丸山動物園から移動して、最初に剛という名前なんですけど、これね、実は女の子なんです。ね、剛という名前の女の子が今白動物園にいます。で、さらにピリカという女の子が、旭山動物園で、ピコロとキロルというその時は双子でしたけどもね、双子の男の子ですね。で、イコロというのが今帯広動物園で、さらにキロルというのが今浜松市の動物園ですね。で、さらに、アイラという女の子がイコロお兄ちゃんと一緒に今帯広動物園で暮らしております。ね、で、まあこの子たちを含めて合計7頭もの子供たちを産んで育ってきた。で、この7頭という記録がですね、実は日本記録でして、まあ、日本で一番子供を、ね、出産して育てているも本当にスーパーお母さんですね。うん、で、基本的にホッキョクグマの繁殖というのは非常に難しいと言われていまして、で、実際に2000年以降ですね、日本国内におきまして2012年までの約まあ十数年ですね、実は日本国内ではこのダラしか、子供を産み育ててなかったと、ね、で実際に、他の沿岸でも交尾とかは確認できるんですけど、なかなか出産に至らなかったり、まあ、産んでもね、非常に神経質な動物なんです。すぐにね、死んでしまったり、場合によっては食べてしまうこともあるね、それぐらい難しい。そんな中でやっぱりね、これだけの子供たちをね、いっぱい育ててきた。で、実際に、今現在ね、まあ、双子、2012年の、12月に生まれましたけども、まあここまでね、立派に、元気に、ね、成長するっていう確率が大体、まあ、20% にも満たないと言われてます、ね。それぐらいの確率の低い中でね、ララをそれまでちゃんと育ててきた本当にベテランのお母さんですね。で、今いるこの双子の子供たち、それぞれ、ポロロとマルルという愛称がついています。ね、で、札幌市の丸山動物園に生まれたということでね、こういう可愛らしい愛称が、付けられました。で、本当に一番多い質問がですね、どうやって見分けるの、ね、本当に似てます。今、顔を比べてみても、どっちがどっちだかね、パッと見分けがつかないぐらい。で、生まれた当初も本当に最初から似ていて、まあ、その時は結構目の周りが違ったらね、結構分かったんですけども、まあ、そのうち、ね、目立った、ね、特徴が出てくるだろうと思っているまま1年が過ぎてしまいまして、ね、未だにこれといった、ね、外見的な特徴が、ね、見当たらない。で、ちなみに今現在ララの隣にいる子がポロロです。で、上にいるのがマルル。で、これどうやって見分けるかというと、本当にまあ言ってしまえばなんとなくですね。なので、結構間違ってることがあります、僕でも。ね、なので、今、ね、下がポロロ、上がマルルですので、今皆さんが見て、よく観察してね、ちょっとね、特徴を見つけてください。ね、で、あ、ここが違うっていうのが分かったら、このガイドが終わった後にね、こっそり僕の方に教えてくださいね。で、実はですね、こんなそっくりなポロロとマルルなんですけども、すごくアピールしてます。実は、もうあと1週間もないんですけど、3月3日にですね、お兄ちゃんお姉ちゃんと同じように、丸山動物園が旅立つことになりました。で、それぞれ、ポロロが、徳島の動物園へ、で、マルルが熊本の動物園に移動することになりました。で、続きましては3月1日ですね、1日土曜日ですね、土曜日に、この場所で、この子たちのお別れ会を行います。1時30分から
ね、なのでお時間ご都合つく方ね、ぜひねお集まりいただければと思います。で、この子たちに送るメッセージとして、今あの会住所前にあります第一レストハウスの中に、寄せ書きコーナーがありますのでね、ぜひそっちの方にもね忘れずにメッセージを書き込んでいただければと思います。よろしくお願いします。で、さらに、この子たち、外見はそっくりなんですけども、実は性格は全然違います。でもう生まれてすぐから、すぐの頃からね、全然あの非常に落ち着きないのやら、おとなしいのとね、いたんですけど、やっぱりそのまま成長しまして、いまだにやっぱりマルルの方は非常に好奇心旺盛で積極的ですね。で例えば新しいおもちゃをあげても必ず先に飛びついていくと、ね、あの悪く言えば警戒心が薄いとも言えるんですけど、であの広く浅くの性格であのすぐに飽きる傾向もありますね。で逆にポロロはというと、あの小さい頃からずっとねララのそばにいることが多くて、あのマルルがね一人で飛び込んでいくのをちょっと距離を置いて様子を見てると。でまあ本当かどうかわかんないですけど、あの安全を確認してから隙を、ね、伺っておもちゃを奪う。でその後はずっと一人で遊んでることが多いです。あの執着心が強いですよね。であの若干欲張りな傾向もありまして、まあ、おもちゃを3つあげても、ね、あのマルルが1個、ね、大体ポロロが2個持ってるんですね、まあ、ララがちょっとおもちゃ当たらない状況が、ね、よくあります。まあ、そんな欲張りな一面もある、ね、性格も全然違うのでね、そこら辺もちょっとね注目して、観察してほしいなと思います。でさらに、この子たちもちろんお父さんがいます、ね、お父さん実は今どこに行ったかと言いますと、この熊館の反対側ですね、一番反対側の方に今ちょっとだけね、狭いちょっと檻のあるね、放置場で、我慢してもらってますけども、まあ、デナリという名前の今20歳の、オスですね。でまあ、このデナリ非常にやっぱりララと相性が良くて、そのおかげもあってかね、これまではずっと繁殖、成功することができたのも、まあ、このデナリがあってのものだとは思うんですけどね。なんで一緒に暮らせないかと言いますと、ホッキョクグマ野生でも基本的には単独で暮らしております。で、特に今時期というのは、ホッキョクグマにとって発情期、ね、繁殖期にあたる時期なので、オスは、メスを探す、ね、でせっかくメスを探しても、なんと子供がいる、お母さん実は発情が来ないんです。となるとオスは交尾をすることができない。で場合によっては、まあ子供が邪魔になったりするので危害を加えることもあり、まあ、自分の力を、ねアピールするのに子供を殺してしまう場合もあると、ね、なので非常に危険なので、ね、あのできるだけ遠くに離して、特にオスの匂いも嫌がりますので、ねなるべく遠くに。でおそらく、この子たちが旅立った後はまたあのこのララとデナイのペアリングを開始しますので、またね、もしそしたら皆さん次 見に来られた時はララが一番端のね放置場にいるかと思いますので、ね、そんな仲むつまじい様子もねご覧いただければと思います。でさらにもう一頭います。デナリの隣にはキャンディーという名前の、今21歳の女の子がいます。でこのキャンディー、実はね、他の動物園からお借りしている個体なんですね。なんでかというとデナリとの、ペアリングして繁殖を目指すために。動物園間では結構ねあることなんですけど、ブリーディングローンといって繁殖目的で動物を、交換するんですね。でそんな理由でキャンディーも今、うちの動物園に起源できております。であの実はこのララが、ポロロとマルルを出産した年の、この子たちが12月8日に生まれて、その後の12月30日ですね、実はこのキャンディーも初めて妊娠して初めて出産してるんです。であのやっぱりクマにとっても初産というのは非常に難しくて、気を使うんですけども、残念ながら双子を産んで数時間後に死んでしまったんですね、2頭とも。で、本来はその年でキャンディーがね、元の動物園に帰る予定だったんですけど、もう1回ね、ちょっとチャレンジしたいということで、期限を延長しました。昨年また、デナリとキャンディーの交尾を確認しまして、で、秋口に妊娠の兆候が現れて、非常に期待が持てたんですけど、まあ、おっぱい張ってきたり、まあ、餌を残すだとかね、うろうろするとかいつもと違う行動が出るんですよね。で、産室に収容して様子を見てたんですけど、残念ながらね、なんと子供も生まれなかった、ね、やっぱり、交尾をしても
なかなか生まれない、ね、それぐらいやっぱりホッキョクグマの繁殖って難しいんだなってことでね、僕も実感しました。で、もしかしたら、今年も、まだですね、決定ではないんですけど、キャンディーがもしかしたら帰るかもしれないし、このままうちにね、動物園にいるかもしれませんし、まあ、うちにいる場合はまた奈良とね、キャンディーのね、ダブル出産に期待していただきたいなと思います。よろしくお願いします。はい。で、まあちょっとね、そんな5頭のホッキョクグマを、マリオは動物園に行ってくれて、先ほどから、非常にこっちにね、あと一線送ってアピールされてるんでね、そろそろこのバケツの中身をね、渡したいと思うんですけど、ね、いつもガイドの時にね、ちょっとご飯をあげながら、ホッキョクグマの話をしてる。で、ホッキョクグマ、野生では何食べてるかご存知でしょうか。やっぱりよくテレビなんかでね、ご覧いただくと思うんですけど、アザラシを食べてる姿を見ると思う。で、主食は、アザラシと言われていますが、まあ、おそらく一番リスクが低くて、簡単に捕まえれるのがアザラシ、効率よく。で、脂肪を、蓄えたいのでね、アザラシには脂肪たっぷりありますので、ね、そういうのをよく見ると。まあ、捕まえられるもんなら何でも食べます。雑食なんでね、肉でも魚でも野菜でも果物でも。ただ、ね、そんな中で、北極の厳しい年で生きていくときには、やっぱりアザラシが効率よく。で、動物園では、何をあげているか。アザラシ、大きな数は聞かないので、ね、代わりにこういうお魚、これね、ホッケです。開いてないですね。それ今からちょっとあげていきます。ね、こういうホッケの他に、あとお魚としてはね、最近、冬の時期だけはオオナゴという魚も与えます。で、夏になって、プールが張られると、生きたニジマスなんかもね、あげたりします。で、魚の他にお肉もあげます。大体これ世界共通、馬肉を与えてますね、ホッキョクグマに。あとは鹿肉をあげたり、まあ、たまに鶏肉をあげたり、ね、いろんな種類の肉や魚をあげたりして、魚や肉だけでもなくて、ホッキョクグマも、夏場氷が溶けるとアザラシがいなくなってしまいますので、そういう時はもう何十キロもね、海を泳いで餌を探して、カナダの本土の方だとか、まあ、ロシアの北東部の方とかに、ね、泳いできます。で、まあ、こんな中で食べれるものといえば、まあ、結構植物性のものも食べるんですね。なので動物園では人参とか、あとこれリンゴですね。リンゴ危ない。木じゃないのかな。あれ、何でいいの？あと今日はおまけでこう、トキ、ね、トキみたいです。もう大好きですね、トキはね。普段はね、日常的には与えてないです、これはね。今日はたまたまお客様からね、寄贈いただいたのでね、ちょっとね、おまけで持ってきましたけど。で、1日にどれぐらいの量を与えてるかと言いますと、動物園では、1日今3回餌を与えてます。朝と、これぐらいの時間、昼と、あと夕方に1回と。ね、で、通常の子供のいないメスグマはですね、今時期ですと大体量にして大体全部で8キロ、9キロぐらい。で、オスで、まあ、10キロ以上、多くても12キロぐらいかな。で、ほとんどが、まあ、肉と魚がメインですね。まあ、野菜は、結構ね、飛躍的な意味もあります。で、奈良たちにとっては、そうですね、肉と魚だけで10キロ以上あげてます、今時期ね。で、子供たち、まだたまにね、おっぱい飲むのでね、ずっと見てるとね、1日に、まあ、2回か3回ぐらいおっぱい飲んでる様子見れると思うんでね。もしタイミングがあればね、観察してみてください。で、その時必ずね、おそらく今でもほとんど変わらないと思います。おっぱいの飲む位置が決まってるんですね。ポロロとマルル。ね。大体、こっち側から見たら、右側に見えるのがマルルで、左側にいるのがポロロ、おっぱいつけてることが多いんですね。ね。これ不思議なんですけど、理由はよくわからないですね。もしかしたら彼女たちの中に何か約束があるのかもしれないですね。うん。で、ホッキョクグマのネタとしてもう一つね、ちょっとね、覚えておいてほしい。ね、どっかでホッキョクグマ話になった時に使えるネタとして、まあ、結構有名な話でもあるんですけど、よくシロクマ、シロクマと言われます。
ただ、これね、実は厳密に言うと白くないんです、このクマ。何かというと、毛を一本一本取って、透かしてみると透明なんですよ、全部で、中が空洞になっていて、光ファイバーのようなものですね、イメージしていただくと分かりやすい。で、それが密集しているので我々の目には、光の屈折で白く見えてるね。で、なんでそんな構造になっているか、動物の、特徴って必ず何かの役割がありますけども、諸説あります、この場合で。一般的によく言われるのが、何でしょう、毛の中が空洞になっているのが、光が、中で温められて、保温にもなる。でさらに、その我々が見えている外側の毛の中の方にはもうちょっとふわふわした毛が生えているんですね。それがあるので、一度吸収した熱がなかなか外に逃げにくい構造になっている。でさらにその下の皮膚が、真っ黒なんです。これ毛を刈るとおそらく真っ黒なクマになってしまう。で鼻の周りがうっすら黒いのが、これ皮膚がちょっと見えている状態ですね。なので、皮膚が黒くて毛が透明なので光を吸収しやすいと、地肌に、と言われています。でさらにその皮膚の下の方に行くと、ものすごく分厚い皮下脂肪を持っています。厚さにして10センチ以上、それがあるためにどんなに寒い中でも減っちゃうです。で実際うちの動物園でも日中、今閉じてますけど、自由に中と、外を行き来できるようにします。クマの好きな時に、中で休めるようになんですが、どんなに吹雪いてても、どんなに寒くても、だいたい外で寝てますね。それぐらい寒くてもやっぱり減っちゃうなんですよね。でそうやって白く見える毛が、こういう雪の大地にね、カモグラージュとなってアザラシに見つからないように捕まえることができるとも言われて、大体北極とかに住んでる動物はみんな、白くなりますね。やっぱりそういう役割を持っている。さらに、エゾヒグマなんかと比べていただくと分かりやすいんですけども、足とか手が、大きいんです、太くて、これがあるために、氷の上でも、氷を割らずに力が分散されるので、割らずに歩くことができる。でさらに手のひら、足の裏ですね、もし見えたらちょっと注目していただきたいんですよ。本当に可愛い肉球が、あるんですよ。肉球じゃなくて、その肉球の周りの毛ですね、毛が密集してます。でこの毛がいっぱい生えてるので、氷とか雪の上でも滑らずに歩くことができる。でヒグマと比べても爪が短いです、で爪が短いので、それで氷をガッと掴むことができる、やっぱり、そういう、環境に、特化して、進化してきたクマなんですね。いいかな、そろそろ食べ終わりましたかね。でいつも、このガイドの終わりの方に、最後におもちゃをあげてます。で今日も、これポリタンクを持ってきたんですけど、これ中に、ブドウがいっぱい入ってるんですよ。ブドウがで、クマって言ってもほとんど、人間と同じように見ていただいたら分かると思うんですけども、みんな性格が違うんですね。顔も違えば性格も違う、でラダはその中でも特に、飼育してても思うんですけど、非常に賢いです。で、手先が器用なので、こういう中に、餌が入ったおもちゃとかあげても、ちゃんとこれ逆さにしたら出るっていうのも分かってるので、うまく、転がして食べたりする。で子供たちはやっぱりそれを見て、これまで成長してきましたので、今日もじゃあちょっとこれを与えてみたいと思います。一応、大きいのがララ用に持ってきたんですけどね、うまく渡るかどうか。で今ちょっと投げ入れますね。周りの方ちょっと気をつけてください。大丈夫です。子供に取られちゃう。出ちゃった。子供らが赤いのが多分新品なので、みんな新しいやつがいいんでしょうね。みんなで取り合いになってますけどね。そのうち諦めるかな。ポロロが持っていきましたね。やっぱりポロロが一番いいとこ持ってます、無事にでも3頭分、それぞれみんなに分かりました。よかったです。じゃあ、おもちゃも無事に3人に分かりましたので、これで今日の北極マガイドは終わりたいと思います。皆さん最後までありがとうございました。ありがとうございます。
近いのね。うまく魚できないじゃん、でもあの子。じゃあ、母ちゃんに見た。すごいんだ。赤いの加えてる。そうだ、うまっすか。体すごい白くなったね。うん、白い。これ、お利口さんの方が子育て上手なんだけど。上手にできなかったからね。たくさん残ってるのまだ青いから、ね、子供上手にできなかったから、そのままですけど、だいぶ上手くなかった、取れたのか、取れてるの、もうないわ。あ、もう一つも潰れた、ちょっと残ってたりするんだね。いやいや、お前足元にあるよ。取れたのかしら。お母さん上手に取るな。動物園でも日中今閉じてますけど、あの自由に中と、ね、外を行き来できるようにします。熊の好きな時に、ね、中で休めるようになんですが、どんなに吹雪いててもどんなに寒くても大体外で寝てますね、うん、それぐらい寒くてもやっぱりへっちゃらなんですよね、うん、でまあそうやって白く見える毛が、まあ、こういう雪の大地にねカモフラージュとなってアザラシに見つからないようにね捕まえることができるとも言われて、大体北極ドアに住んでる動物はみんな、白くなりますね、うん、やっぱりそういう役割を持っています。でさらに、エゾヒグマなんかと比べていただくと分かりやすいんですけども、足とか手がね大きいんです、太くて、ね、これがあるために、まあ、氷の上でもね氷を割らずに力が分散されるので、ね、割らずに歩くことができる。でさらに手のひら、足の裏ですね、もしね見えたらちょっと注目していただきたいんですよ。本当に可愛い肉球が、ね、あるんですよ、まあ、肉球じゃなくてその肉球の周りの毛ですね、毛が密集してます。でこの毛がいっぱい生えてるので、まあ、氷とか雪の上でも滑らずに歩くことができる。で、まあ、
ヒグマと比べても爪が短いです、ね、で爪が短いのでそれで氷をかつかむことができる、ね、やっぱり、そういう、ね、環境に、特化して、ね、進化してきたクマなんですね。いいかな、そろそろ食べ終わりましたかね。でいつもね、このガイドの終わりの方に、最後におもちゃをあげてます。で今日も、これポリタンクを持ってきたんですけど、これ中にねブドウがいっぱい入ってるんですよ。ブドウがで、クマって言ってもほとんど、まあ、人間と同じように見ていただいたら分かると思うんですけども、みんな性格が違うんですね。顔も違えば性格も違う、ね、でラダはその中でも特に、まあ、飼育してても思うんですけど非常に賢いです。で手先が器用なので、こういう中にね餌が入ったおもちゃとかあげてもちゃんとこれ逆さにしたら出るっていうのも分かってるので、うまくね転がして食べたりする。で子供たちはやっぱりそれを見て、これまで成長してきましたので、今日もねじゃあちょっとこれを与えてみたいと思います。一応、大きいのがララ用に持ってきたんですけどね、うまく渡るかどうか。で今ちょっと投げ入れますね。周りの方ちょっと気をつけてください。待って待って子供に取られちゃう。出ちゃった。子供らが赤いのがね、多分新品なのでみんな新しいやつがいいんでしょうね。みんなで取り合いになってますけどね。そのうち諦めるかな。あ、ポロロが持っていきましたね。やっぱりポロロがね一番いいとこ持っていきますね。あ、無事にでも担当分ね、それぞれねみんなに分かりました。よかったです。じゃあ、おもちゃもね、無事に3人に分かりましたので、これで今日の北極マガイドは終わりたいと思います。あ、皆さん最後までありがとうございました。うまく魚できないじゃん。でも歩く入ってる。じゃあ母ちゃんに見た。すごいんだ。赤いの加えてる。皆さん次見に来られた時はララが一番端のね放射状にいるかと思いますのでね、そんな中の同じ様子をねご覧いただければと思います。でさらにもう一頭います。レナニの隣にはキャンディーという名前の、今21歳の女の子がいます。でこのキャンディー、実はね、他の動物園からお借りしている個体なんですね。なんでかというとレナニとの、ペアリングして繁殖を目指すために、動物園間では結構ねあることなんですけど、ブリーディングローンといって繁殖目的で動物を、交換するんですね。でそんな理由でキャンディーも今、うちの動物園に寄贈できております。で実はこのララが、ポロロとマルルを出産した年の、この子たちが12月8日に生まれて、その後の12月30日ですね、実はこのキャンディーも初めて妊娠して初めて出産してるんです。でやっぱりクマにとっても初産っていうのは非常に難しくて、気を使うんですけども、残念ながら双子を産んで数時間後に死んでしまったんですね、2頭とも。で、本来はその年でキャンディーがね、元の動物園に帰る予定だったんですけど、もう一回ね、ちょっとチャレンジしたいということで期限を延長しました。昨年また、レナリとキャンディーの交尾を確認しまして、で秋口に妊娠の兆候が現れて、非常に期待が持てたんですけど、まあ、おっぱい張ってきたり、まあ、餌を残すだとかね、うろうろするとかいつもと違う行動が出るんですよね。で、産室に収容して様子を見てたんですけど、残念ながらね、なんと子供も生まれなかったですね。やっぱり、交尾をしても、なかなか生まれない。でそれぐらいやっぱりホッキグマの繁殖って難しいんだなってことでね、僕も実感しました。で、もしかしたら、ね、今年も、まだね、決定ではないんですけど、キャンディーがもしかしたら帰るかもしれないし、このままうちにね動物園にいるかもしれませんし、まあ、うちにいる場合はまたララとねキャンディーのね、ダブル出産に期待していただきたいなと思いますので、よろしくお願いします。はい、で
まあ、ちょっとね、こんな5頭の北極の、マリオドウルで、先ほどから、非常にこっちにね、アピール点を送ってアピールされてるんでね、そろそろこのバケツの中身をね、渡したいと思うんですけど、ね、いつもガイドの時にね、ちょっとご飯をあげながら、ちょっと北極の話をしてる。で、北極熊、野生では何食べてるかご存知でしょうか。やっぱりよくテレビなんかでね、ご覧いただくと思うんですけど、アザラシを食べてる姿を見ると思う。で、主食は、アザラシと言われていますが、まあ、おそらく一番リスクが低くて、簡単に捕まえれるのがアザラシ、効率よく。で、脂肪を、蓄えたいのでね、アザラシには脂肪たっぷりありますので、ね、そういうのをよく見ると。まあ、捕まえられるもんなら何でも食べます。雑食なんでね、肉でも魚でも野菜でも果物でも。ただ、ね、そんな中で北極の厳しい年で切り方にはやっぱり新しい効率です。で、動物園では、何をあげているか、新しい効率を渡すわけにいかないので、ね、代わりにこういうお魚、これね、ホッケです。開いてないですね。それ今からちょっとあげてみます。ね、こういうホッケの他に、あとお魚としてはね、最近、冬の時期だけはオオナゴという魚も与えます。で、夏になって、プールが張られると生きたニジマスなんかもね、あげたりします。で、魚の他にお肉もあげます。大体これ世界共通、馬肉を与えてますね、北極熊に。あとは鹿肉をあげたり、まあ、たまに鶏肉をあげたり、ね、いろんな種類の肉や魚をあげたりして、で、魚や肉だけでもなくて、ホッキョクマも、夏場氷が溶けるとアザラシがいなくなってしまいますので、今、下がポロロ、上がマルルですので、今皆さんが見て、よく観察してね、ちょっとね、特徴を見つけてください。ね、で、ここが違うっていうのが分かったら、このガイドが終わった後にね、こっそり僕の方に教えてくださいね。で、実はですね、こんなそっくりなポロロとマルルなんですけども、すごくアピールしてます。実は、もうあと1週間もないんですけど、3月3日にですね、お兄ちゃんお姉ちゃんと同じように、丸山動物園が旅立つことになりました。で、それぞれ、ポロロが、徳島の動物園へ、でマルルが熊本の動物園に移動することになりました。で、続きましては3月1日ですね、1日土曜日ですね、土曜日に、この場所で、この子たちのお別れ会を行います。1時30分からね、なので、お時間、ご都合つく方ね、ぜひね、お集まりいただければと思います。で、この子たちに送るメッセージとして、今、怪獣舎前にあります、第一レストハウスの中に、寄せ書きコーナーがありますのでね、ぜひそっちの方にもね、忘れずにメッセージを書き込んでいただければと思います。よろしくお願いします。で、さらに、この子たち、外見はそっくりなんですけども、実は性格は全然違います。で、もう生まれてすぐの頃からね、全然非常に落ち着きないのやら、おとなしいのとね、いたんですけど、やっぱりそのまま成長しまして、いまだにやっぱりマルルの方は非常に好奇心旺盛で積極的ですね。で、例えば新しいおもちゃをあげても必ず先に飛びついていくと、ね、悪く言えば警戒心が薄いとも言えるんですけど、ね、で広く浅くの性格で、すぐに飽きる傾向もありますね。で、逆にポロロはというと、小さい頃からずっとね、ダラのそばにいることが多くて、マルルがね、一人で飛び込んでくるのをちょっと距離を置いて様子を見てると。で、まあ、本当かどうかわかんないですけど、安全を確認してから、隙をね、伺っておもちゃを奪う。で、その後はずっと一人で遊んでることが多いです。執着心が強いですよね。で、若干欲張りな傾向もありまして、まあ、おもちゃを3つあげても、ね、マルルが1個、ね、大体ポロロが2個持ってるんですね。まあ、ララがちょっとおもちゃ当たらない状況がね、よくありますけどね。まあ、そんな欲張りな一面もある、ね、性格も全然違うのでね、そこら辺もちょっとね、注目して、観察してほしいなと思います。で、さらに、この子たち、もちろんお父さんがいます、ね、お父さん実は今どこに行ったかと言いますと、この熊
館の反対側ですね、一番反対側の方に今ちょっとだけね、狭いちょっと檻のあるね、放置場で、我慢してもらってますけども、まあ、デナリという名前の今20歳の、オスですね。で、まあ、このデナリ非常にやっぱりララと相性が良くて、そのおかげもあってかね、これまではずっと繁殖、成功することができたのも、まあ、このデナリがあってのものだとは思うんですけどね、なんで一緒に暮らせないかと言いますと、ホッキョクグマ、野生でも基本的には単独で暮らしております。で、特に今時期というのは、ホッキョクグマにとって発情期、繁殖期にあたる時期なので、オスは、メスを探す、ね。で、せっかくメスを探しても、なんと子供がいる、お母さん、実は発情が来ないんです。となると、オスは交尾をすることはできない。で、場合によっては、子供が邪魔になったりするので、危害を加えることもあり、まあ、自分の力をね、アピールするのに子供を殺してしまう場合もあると、ね、なので、非常に危険なのでね、できるだけ遠くに離して、特にオスの匂いも嫌がりますのでね、なるべく遠くに。でおそらく、この子たちが旅立った後は、またこのララとデナイのペアリングを開始しますので、またね、もし、こちらに。ただいまからホッキョクグマガイドを行いたいと思います。皆さんよろしくお願いします。今日はたくさんのお客さんにお越しいただいて本当にありがとうございます。で、簡単に、ね、ホッキョクグマってどんな、動物なのかを説明するんですが、その前に、丸山動物園では、今現在5頭の、ね、ホッキョクグマたちを飼育しております。で、みんなそれぞれ、ね、愛称が名前がついてますので、ね、簡単に紹介していきたいと思います。で今皆さんご覧いただいている子たち、まあ、3頭いますけど、一番大きくて、白く輝いている、ね、美しいクマがいる。この子がララという名前、今19歳の女の子です。でこのララは、今いる子供たちのお母さんでもありまして、さらにこれまでに、この子たちを含めて合計7頭もの、子供たちを育ててきたベテランのお母さんですね。で今までに、出産して、ね、育ててきた子供たちどこに行ったかと言いますと、実は今ちょっと丸山動物園から移動して、最初に剛という名前なんですけど、これね、実は女の子なんですよ。強しという名前の女の子が今白動物園にいます。でさらにピリカという女の子が、旭山動物園で、ピコロとキロルというその時は双子でしたけどもね、双子の男の子ですね。でイコロというのが今帯広動物園で、さらにキロルというのが今浜松市の動物園ですね。で、さらに、アイラという女の子がイコロお兄ちゃんと一緒に今帯広動物園で暮らしております、ね、でまあこの子たちを含めて合計7頭もの子供たちを産んで育ててきた。で、この7頭という記録がですね、実は日本記録でして、まあ、日本で一番、子供を、ね、出産して育ててる、もう、本当にスーパーお母さんですね。うん、で基本的にホッキョクグマの繁殖というのは非常に難しいと言われていまして、で実際に2000年以降ですね、日本国内におきまして2012年までの約まあ十数年ですね、実は日本国内ではこのララしか、子供を産み育ててなかったと、ね、で実際に、他の沿岸でも交尾とかは確認できるんですけど、なかなか出産に至らなかったり、まあ、産んでもね、非常に神経質な動物なんですぐにね、死んでしまったり、場合によっては食べてしまうこともあるね、それぐらい難しい。そんな中でやっぱりね、これだけの子供たちをね、いっぱい育ててきた。で実際に、今現在ね、まあ、双子、2012年の、12月に生まれましたけども、まあここまでね、立派に、元気に、ね、成長するっていう確率が大体、まあ、20% にも満たないと言われてます、ね、それぐらいの確率の低い中でね、ララをそれまでちゃんと育てていた本当にベテランのお母さんですね。で今いるこの双子の子供たちそれぞれ、ポロロとマルルという愛称がついてますね。で札幌市の丸山動物園に生まれたということでね、こういう可愛らしい愛称が、付けられました。で、本当に一番多い質問がですね、どうやって見分けるの、ね、本当に似てます。今顔を比べてみてもどっちがどっちだかね、パッと見分けがつかないぐらい、
で生まれた当初も本当に最初から似ていて、まあ、その時は結構目の周りが違ったら ね結構分かったんですけども、まあ、そのうち、ね、目立った、ね、特徴が出てくるだろうと思っているまま1年が過ぎてしまいまして、ね、未だにこれといった、ね、外見的な特徴が、ね、見当たらない。でちなみに今現在ララの隣にいる子がポロロです。で上にいるのがマルル。でこれどうやって見分けるかというと、本当にまあ、言ってしまえばなんとなくですね。なので結構間違ってることがあります、僕でも、ね、なのでそういう時はもう何十キロもね海を泳いで餌を探して、カナダの本土の方だとか、まあ、ロシアの北東部の方とかに、ね、泳いできます。で、まあ、こんな中で食べれるものといえば、まあ、結構植物性のものも食べるんですね。なので動物園ではこれ人参とか、あとこれリンゴです。リンゴ危ない、じゃないのか、あれ生でリンゴ。あと今日はおまけでこうトキね、トキみたいです。もう大好きですね、トウキビはね。普段はね、日常的には与えてないと思いますね。今日はたまたまお客様からね寄贈いただいたのでね、ちょっとねおまけで持ってきましたけど。で1日にどれぐらいの量を与えてるかといいますと、動物園では1日今3回餌を与えています。あと、これぐらいの時間、昼とあと夕方に1回とね。で通常の子供のいないメスグマはですね、今時期ですと大体量にして大体全部で8キロ9キロぐらいで、オスで、まあ、10キロ以上、多くても12キロぐらいかな。でほとんどが、まあ、肉と魚がメインですね。まあ、野菜は、結構ね飛躍的な意味もあります。で奈良たちにとっては、そうですね、肉と魚だけで10キロ以上あげてます今時期ね。で子供たちまだたまにねおっぱい飲むのでね、ずっと見てるとね1日に、まあ、2回か3回ぐらいおっぱい飲んでる様子見れると思うので、もしタイミングが合えばね、観察してみてください。でその時必ずね、おそらく今でもほとんど変わらないと思います。おっぱいの飲む位置が決まってるんですね、ポロロとマルルね。大体、こっち側から見たら、右側に見えるのがマルルで、左側にいるのがポロロとおっぱいつけてることが多いんです ね。これ不思議なんですけど、理由はよくわからないですね。もしかしたら彼女たちの中に何か約束があるのかもしれないですね。で、ホッキョクマのネタとしてもう一つね、ちょっとね、覚えておいてほしい、ね。どっかでホッキョクマ話になった時に使えるネタとして、まあ、結構有名な話でもあるんですけど、よく白クマと言われます。ただ、これね、実は厳密に言うと白くないんです、このクマ。何かというと、毛を一本一本取って、透かしてみると透明なんですよ、全部で、中が空洞になっていて、光ファイバーのようなものですね、イメージしていただくと分かりやすい。でそれが密集しているので、我々の目には、まあ、光の屈折で白く見えている、ね。でまあ、なんでそんな構造になっているか、まあ、動物の、ね、特徴って必ず何かの役割がありますけども、まあ、諸説あります。この場合で一般的によく言われるのが何でしょう、毛の中が空洞になっているのが、まあ、光が、ね、中で温められて、保温にもなる。でさらに、その我々が見えている外側の毛の中の方にはもうちょっとふわふわした毛が生えているんですね。それがあるので一度吸収した熱がなかなか外に逃げにくい構造になっている。でさらにその下の皮膚が、真っ黒なんです。これ毛を刈るとおそらく真っ黒なクマになってしまう。で鼻の周りがうっすら黒いのがこれ皮膚がちょっと見えている状態ですね。なので、まあ、皮膚が黒くて毛が透明なので光を吸収しやすいと地肌に、ね、と言われています。でさらにその皮膚の下の方に行くと、ものすごく分厚い皮下脂肪を持っています。まあ、厚さにして10センチ以上、ね、それがあるためにどんなに寒い中でもへっちゃう。